万歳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 。今回の選挙結果は、普天間基地の辺野古への移設をめぐり、去年4月に護岸工事が開始されてから初めて移設に対する市民の判断となります。移設容認派の戸口氏が当選したことで、政府は引き続き工事を進めていくとみられます。一方、社民、共産、民進、自由、立憲民主などが推し、移設反対を掲げて戦った現職の稲嶺氏が敗れたことで、基地の移設に反対する勢力は今年11月に予定される沖縄県知事選挙に向けて体制の立て直しを迫られることになります。